しました。ありがとうございます。ではまずはご挨拶をいただきたいと思います。まずはある日突然二十歳に若返ってしまった主人公節子を演じられました多部未華子さん、お願いいたします。こんばんは、多部未華子です。今日は短い時間ですが、楽しんでいってください。ありがとうございます。続いて魂で歌う新人アーティストを探しているアラサーイケメン音楽プロデューサー小林を演じられました金目純さん、お願いいたします。こんばんは、アラサーの金目純です。本当に今日は天気がねあんまり良くない中、晴れてました、よくお越しくださいました。楽しんで帰ってください。よろしくお願いします。ありがとうございました。続いて勝の孫で仲間とのバンド活動に盲信するも方向性がちょっぴり迷子な翼を演じら、ひどい紹介ですね、翼を演じられた北村匠海さん、お願いいたします。ありがとうございます。佐山翼演じました北村匠海です。今日本当に、お越しくださり本当にありがとうございます。上映前ということで映画の方もぜひ楽しんでてください。よろしくお願いします。ありがとうございます。今回は73歳のおばあちゃんが突然二十歳に若返ったという役を演じられたわけですが、難しかったと思うんですが、いかがですか？はい、すごく楽しかったです。あれ多部さん、はい、その中でこうご自分で、そうですね、はい、まあ、73歳もそうですし、まあ、見ていただいたら分かると思うんですけど、歌もすごく私は初めて挑戦して、歌もすごく映画の中で肝になっている部分なので、でもいろんな初めてがいっぱいありましたけど、すごく楽しみながら撮影したので、そういう面白さが伝わればいいなと思います。そうですか。二十歳に、ね、若返ったという役だったんですが、ちなみに皆さんはご自身が二十歳だった頃何をしていたかちょっと聞いてみたいと思うんですが、まずは多部さんから。多部さんはご自身が二十歳の時自分が何をしていたかよく覚えてますか？そうですね、覚えてます、うん、よかったら教えていただけますか？ちょうど朝ドラを撮っていて、その当時前にそうですね、19歳から20歳の、まあ、20歳の、まあ、記念、20歳ってやっぱちょっと特別だから記念の誕生日も朝ドラのスタッフはじめキャストの方にみんなに祝っていただいて、みんなとすごい大衆居酒屋、チェーン店の居酒屋に行ったのを覚えています。初めてなんかそういうこうみんなが行くようなサラリーマンの人が行くような、まあ、皆さんも分かってると思います。大衆居酒屋で初めてお酒を飲んだと。初めてそこで、はい、そこでみんなが、ね、その特別だからといっていいとこに行くんじゃなくて、みんなが知ってるようなとこに、うん、行こうって言って連れてってもらってたんですよ。ちょうど NHK に。何を頼んだんですか？ん？何を頼んだかそれはまあいっぱい頼みましたけど、お酒初めての一杯目、でもビールとかちょっと飲めなかったのかな、うん、なんかこう梅酒とか、 なんかそういう女の人が好きそうなのを飲んだような覚えがあります、うんうん、なんとね、その頃の多部さんの二十歳の頃の写真があるという、それがこちら。え、お、あー、かわいらしい。これ成人の時の記念に撮っていただいて。え、多部さんこれ二十歳？二十歳です。もうちょっと若く見えます。え、若く見えますね。二十歳、かわいい。これ写真集の表紙みたいですよねえ。ご自身でこの写真見ていかがですか？なんか大人になったなってなりましたよね。なりましたよね。どうですか？あんまりでも変わってない、ね。え、本当に？ね、え、いや、多部さんこの頃1500人以上が参加した NHK のドラマのオーディションを勝ち抜き、初主演を勝ち取ったと。この頃
そうですね、19歳の時にあのから撮影が始まって20歳もで、まあ、休みの時に撮りに行ってお写真を。はい、ね、モナリザ以来のなんかこうの女性像じゃないですか。もう目がやっぱりもうなすごい。あ、向き違うか。うん、あ、向きが違う。インパクトが可愛らしいお写真でさすがですね。では、かなみさんは二十歳の頃。僕もあのデビューで仮面ライダーをやってましたね。ちょうどその頃ですか。はい、僕同世代ですね、本当に。もうずっと見てましたね。そうそう、だから今二十歳ぐらいの人たちがちょうど見てたんじゃないですかね。ドンピシャでもそう、ドンピシャでしたね、本当に。あ、じゃあ最初かなみさん見た時、おお、いや、もうそうですね、おおって、はい、おおって、はい、